あなたってなかなか面白いよね。この薬湯はまあまあだね。けど大迷宮の乱闘よりは劣っているかな。あなた見る目あるね。天下進化毒ボタン天下に咲く真の花はボタンだけってことだよ。本気なのか、私にこんな労働をさせるつもりかい。必要なものをすべて整えた。探すのが大変だったよ。人生は逆流を船で行くのごとく進まないと後退するよ。私の墓石には何が書かれるかな。あなたはかつて紡いだ絆を忘れたりしない人だと分かっているよ。どこに逃げるつもりだい。優柔不断なものは負けるよ。私の手腕を見せてやるよ。ただボタンのみ真の黒色あり、花開く時節形状を動かす素敵な詩だよね。そう思わないかい。ああ、よーく来たね。私のこと忘れたかと思ったよ。どうしたんだい？私が朝早く起きてるなんて予想もしなかったみたいだね。怠ける羊は狼に食われるよ。花開いて折るに耐えなば、直ちにすべからく折るべし。花なきを待って虚しく枝を折るなかれ。こんな良き世は酒でも飲もうか。ところで、わけもなく私の機嫌を取ろうだなんて、ひょっとして何か頼みたいことでもあるのかい。とりあえずもっとセンスあるものを選んでくれないかな。私の顔は美しいかな。綺麗なのは顔だけと思っているのか。私の手は他者を生かすも殺すも自由に操れる。侮らない方がいいよ。ボタンはバラのように人の手を刺すことはないけど、誰にでも簡単に摘ませたりしないよ。偽縁祭だって？もし本物以上に有名になれば、どっちが本物か区別つかなくなるんじゃないかな。宴会と？私は宴会とは調理するのは下手だから、他のものを探した方がいいよ。あなたは和歌としてなかなかの器量を持ち合わせているけど、他者を軽々しく信用しなければもっと評価が高くなるよ。和歌は奉仕される側でしょ。どうして四六時中そんなに忙しいのかな。まさかボタンより好きな花なんてないよね。私のことが好きなら、はっきりそう言ってほしいね。私も
あなたのことが好きだからさ。